セレクションのダルビッシュかっこいい。あざっす。どうも芸人×プロスピースでございます。吉本芸人用の高谷と申します。よろしくお願いします。ねえ、もうこのねホーム画面開くたびにこのセレクションのダルビッシュ投手出てきてマジテンション上がるんですよね。最高だよ、ほんと最高、ほんと取ってよかったなと思いますよ。でダルビッシュ投手めちゃめちゃ強いですからね、リアででもね。でですね、今日はですね、もう、昨日のね、勝利でプラチナランク3が決定しました。でもまだ今2なんですよ。はい、なのでこの試合勝っても負けてもまあ一応プラチナランク3には上がるんですけど、ぜひね勝って、決めたいと思います。ぜひよろしくお願いします。今日は有原投手です。先発有原投手なかなか動画では撮ってないかもしれないですね、あんまりね。さあ有原投手がねどういう投球をしてくれるかによりますよ。今日は53勝53敗だ今。いやいやいや、貯金作りましょう。うわー、出た菅野投手だ。うわ、達人5位。マジっすか、なんで達人5位と当たるの。打率でも2割8分8厘か。だピッチングがいいんだな。いやマジで達人5位はちょっとな。菅野投手の極み持ってるし、しかも今称号ついてる菅野投手はね、僕ちょっとねあんまり、まあ微妙だなって感じですね。ワンシームが打てないんだよな、なんせなんせワンシームが打てない。あーでもこれは今のはなんか甘かったかな。さあサゴッチャ行こうよ。まあ千賀投手が僕一番嫌なんですけど、あーこのワンシーム出たよ。菅野投手もね結構嫌かな。あーこれちょっと待って待って、フォークがそのちょっとダメだな、今の絶対手出しちゃダメなとこだよ。喧嘩投法なんだ今、称号喧嘩投法ついてた。あー全然ダメ、全然論外っすわ。まあやっぱりギータに託すしかないですね。これ振りたいな、振りたかったけど我慢したよ今。あこれ入ってる、マジか、えげつないな。ワンシームが怖いんだよな、ワンシームね全然振れないんですよ僕。これねなかなか振れないんですよ。なんでワンシームなんだろう菅野投手、ツーシームじゃなくて。あーダメだ、合わせに行ってしまった。まあしょうがないでしょう。まあねちょっとこの選手、この守備を見る限りはショート坂本選手、適正 B ということでねいいはずなんですけど、昨日はねかなりの、大爆発ということで、何何ちょっと待ってよ、危ねちょっと喋りながらやりすぎた。昨日はね本当エラーもして、おお振ってこない、エラーもして、ホームランも打ってて大爆発の日だったんですよね。ここはツーシームで引っ掛けさせたいかな。ツーシームはちょっとボール気味のツーシーム。オッケー、まあ結果オーライ。鈴木大志選手ねサブアカで使ってるんですけど本当にいい選手ですよね。サードがねちょっと皆さんに教えてほしいんですけど、サード鈴木大地選手か宮崎選手、あの DeNA のどっちがいいかっていうのはねちょっと、今なんかちょっとコントロール悪かったな、コントロールって悪かったというかベストピッチ出なかったな。なんとかね皆さんにちょっとね募集したいと思います。はい、どっちがいいんだろうっていうね。何何原さん、何原さん今ゲッツーコースじゃないの、若大将若大将お願いしますよ。さあもう一度フォークを投げる勇気、オッケー。なるほど、そうですよね。ここでフォークと思わせてのツーシーム、ありがとうございます。そしてここでまさかの縦スラですよね。あー振ってこないか、さすがにね。じゃあここはもう絶対高め来ると思ってない、高め外角、オッケー、ナイス、ありがとうございます。オッケー、いやいやいや有原投手いいよ、ナイスピッチナイスピッチ、結構リアタイで使いやすいんですよね有原投手。さあおじさんの力ね、もう負けませんよ、老いには、老い菅野には負けません。
若大将です。ナイバチだな。もうね、さすがなんだよこの人。もうほんとうちの4番さすが。なんで今こんなフィーチャーされたの。今大々的にフィーチャーされたよね今ね。原さん総力 C って結構早いんだよな。結構いいピッチャーの、あ、いいバッターですよね、本当に原さんね。OK なー、ダメか、これダメ。うん。まあ、なんとなくね、今ちょっとダメっぽいなとは思いましたけど、しょうがないですね。喧嘩投法えぐいなー、菅野投手。さあ、現4番、現、巨人軍の若大将。若大将っていうのあんま似合わないけどな、この人。岡本ちゃん行こう、和製大砲。まあ菅野投手何投げてくるか分かんねえな。フォークかな。次は絶対ストライク入れてくるから、入れてくるフォークの可能性もあるよ。どう、まあ、入れてくるスライダーかフォークでしょ。嘘、絶対ヒットだと思ったのに今。ここはちょっとね、交代ですね。ここは龍馬、龍馬で行く、龍馬が行く、ごめんなさい、今龍馬で行くって言っちゃった今。龍馬が行く、うん、もう龍馬行くよ。龍馬はね、強いんだよ。ストレート打つんだよ龍馬。ストレートね、結構合わせてくれるんだよ龍馬は。って言ってストレート2連続で来てるのに触れないというね。龍馬、あーダメだ、今の甘かったな。とりあえずビシエドを抑えないといけないな、まずは。そうね、ライト、まあ、西川選手ライトいけるっしょ。ライトいけないっけ西川選手。ちょっとそれ見てみようか。ライト西川選手いけるのかだけちょっと見させてください。ちょっと待ってください。あ、ちょっと待って待って待って、ごめんなさい、すいませんすいません、ちょっと今テンパってます。あ、ライト適正見れないのこれ。しょうがない、もういいや、しょうがない。もうライトもう頑張れ。ライトついてるよね西川選手ね、適正ね。ブラッシュ選手に、てか次を まずここ押さえないと、今そんな話してる場合じゃないわ。ここ押さえないといけないんだよ。レフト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 、 OK、 ナイスナイスナイスレフト。まあここは外角のまだ投げてない低めのツーシーム、でここはフォークですよね。あー、やばいか西川大丈夫か。源田選手か。ここはもう詰まらせたいな。ここはねちょっと詰まらせたい。オッケー、え、嘘、やばいな、やばいやばいやばい、ちょっと待ってくださいよ、ちょっと待ってね。ちょっとダメだな、多分ライトはついてないのこれ。ちょ、ブラッシュ選手変えますわ。これはちょっと安全策、とりあえず牽制しときましょうか。あれ、ちょっとこの試合やばいよ、勝つよ、勝ちたいよ。あ、これ広島の球場なんだ。めっちゃ怖いんすけど、スクイズしてくるかな。一回牽制挟むか、そっち。いやいやいや、さあどうか、スクイズしてくるか。お、危ねえ、ここでフォークですよ。 OK ナイス。え、嘘嘘嘘嘘、え、マジ、そっちの、もうかき回されてんじゃねえかよ。 OK、 いいよいいよ、ナイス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 、いいよ、もうここのフォークですよ。 OK、 よっしゃ、ナイスナイスナイス、 OKOKOK、 ありがとうございます。いやー、もう絶対ね来ると思ってたんでよかったですよ。ナイスナイスナイス、三振ゲッツーってやつですかね今ね、一応スクイーズ回避ですからね。さあブラッシュ選手をね使ってしまったので、守備に、なのでここは井上アジャ選手を
代打で出したいと思います。島内選手でもいいな。島内選手使ってみようか。いや、アジャだな。アジャにかけるわ、うん、俺はアジャだ。俺はアジャって言おう。アジャにかけるぞ。アジャにかける。アジャ行け。ウォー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 、バットに心込めて、おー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 。うおー、ちょっと待って、ちょっと待って、今めっちゃ甘かったよ。うわ、マジかよ、やばいやばいやばい。ちょっと応援歌歌ってる場合じゃなかった。うん、集中。次が4球目。ないばじゃない？オッケー。あじゃあ。あじゃあ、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 オッケー。あじゃあ、あじゃあ、あじゃあ、あじゃあ。わあ、あああああああ。バットに心込めて。おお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 お。コンソール見せろ。このスタンドの声が君の力になる。恐れずに振り抜けを、打て打て打て回を、バットに行こう。ちょっと待ってよ。もうドラゴンソウル見せろ。このスタンドの声が君の力になる。恐れずに振り抜けを、打て打て打て坂本、バットに心込めて、ドラゴンソウル見せろ。このスタンド、バットに心乗せて、ドラゴンソウル見せろ。このスタンドの声が君の力になる。どまい。ちょっとやばいな。ちょっと全然なかったな。応援歌歌うもんじゃねえな、もう。セカンドですね、こうですね。で、レフトですね。はい。ピッチャー交代してもいいかもな、有原選手。ちょっと交代、あ、タイピンついてるわ、タイピンついてる。微妙だな、タイピンついてるから。ここはちょっとタイピンついてるから。オッケーオッケー、あ、タイピンいいな。タイピンはいいわ。振ってこない。この微妙なところのツーシームいいんですよね。めっちゃ効くんですよ。ほら、このね、微妙なところのツーシームめっちゃ効くんだよね。ちょっと上気味のツーシームっていう。めっちゃ効くんですよ、これ。セカン、セカン。オッケー。いやー、タイピン、あ、原さんか、そっか。ここをちょっとフォークで振らしたいな。フォークだと思わせてのツーシーム。ちょっとここ一球スローカーブ挟んでおきますか。で、ここでツーシームですよね。マジっすか、やば、危な。ちょっとここタイピンついてないから、ちょっと交代します。なんとしても勝ちでね、勝ちでなんとか行きたいんで、森選手行こう。ツーシームはもう相手慣れてるから、森選手で行く。森選手のナックルカーブ、この必殺。 OK よ。ここでカットボールだ。おお、フォーク。ああ、手出せないね。ここでストレート、どうだ。嘘、うわー、やられたー、やられたー。いやー、もう完璧にね、ダメだったな。やっぱり通信量が良かったかな。森選手めっちゃ打たれんだよな。使い方も合ってないんだな、多分。いやー、まあ悔しい敗戦。てかね、応援歌歌ってあの一得点で終わったのかな。もったいなかったな。お、来た。5勝5敗、なんとかギリ。プラチナさん行きました。ありがとうございます。
プラチナさん、スクショです、ありがとうございます。いけました、なんとか。お、17エナはえぐい、17エナジーはえぐい、ありがとうございます。いやー、なんとかね、いや、いい、試合、達人5位の方に対してね、いい試合はできたんじゃないかなとは思います。はい、で、これでね、プラチナランク3に行きました。ここまでね、本当応援してくださった方本当にありがとうございます。プラチナランク3ね、いけるとはね、こんなに早く、いけるとは思いませんでしたけども、本当ね、いけてよかったです。はい、で、まあ、でもね、プラチナランク3って意外と多分いけちゃうとこだと思うんですよね。なんでかっていうと、今季成績見てください、53勝54敗で僕負け越してんですよね負け越してんですよ僕、うん、だからね、案外行きやすいんじゃないかなと思いますね。ぜひプラチナランク3無理だよとか思ってる方ね、負け越してもいけるんで、ぜひ狙ってみてください。はい、多分本当に難しいのはこっからだと思うんですよね。プラチナランク3を維持する、プラチナランク3を維持するためにはこれ何勝しないと、4勝しないといけないのかな、多分4勝6敗で維持ですね。うん、これからどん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 、大変になっていくと思いますけど、この2400超えると報酬ね、もらえるんだね。多分これは7勝ぐらいしないとダメかな。なるほどね、わかりました。ということでね、本日の動画は以上となります。この動画ね、良かったと思う方、チャンネル登録、そしてグッドボタン、もしくはコメントの方、ぜひぜひよろしくお願いします。まあ、勝ってね、プラチナランク3決めたかったんですけど、うん、まあ、まさかのさよなら負けということで、まあ、しょうがないですね。あそこ、有原投手で行けばよかったかな。うん。ちょっと有原投手を信じなかった僕が敗因だったな、というふうに思います。はい。以上です。ありがとうございました。ではまた明日、お会いしましょう。バイバイ。